ジンの自民へのコメントに感動。2022年2月5日自民が新型コロナウイルス感染による隔離終了と急性虫垂炎患児によるタウンを発表しました。タウン後自民はファンとのコミュニケーションツールであるウェバーズにて皆さんがたくさん心配してくれたおかげで早くタウンすることができましたという旨を投稿していました。その自民に投稿に対しての BTS メンバーであるジンのコメントがアーミーの中で感動を読んでいます。ジンは一体どのようなコメントをしたのでしょうか。自民が自分の投稿した内容の後、その投稿にコメントするようにこう書きました。僕たちのアーミーの皆さんも健康に気をつけてください。で、それに返信する形で、二人はこういったやりとりをします。ジン1杯自民1杯は W ジン消毒の時間です。アルコールで体内洗浄しなきゃ自民静かにジン4狩り自民が静かにといった部分は韓国語でジョヨンと言います。その最後の4を取ってジンが4狩りと返します。4狩りとは韓国では有名なドラゴンの映画だそうです。お酒を飲みに行こうと誘っているようでしたが最終的はしりとりをして会話が終了していました。ジンは他の BTS メンバーが SN に投稿した際も返信を返すことがよくあるようです。今回の自民に関してももちろん返信、そしてそこにはジンの優しさが垣間見れる気がします。タブーンのちすぐにお酒を飲むことはもちろんよくはありませんが、ジンと自民はジョングクと共にお酒をよく飲むことでも有名。タブーンのちすぐにお酒を飲もうを誘う仕草をしたのはジンなりの優しさかもしれませんね。少しくすっと笑える内容で自民のタブーンを喜んでいるように取れます。BTS メンバーでは一番年上のジン、どんな時でも明るく振る舞い沈んだ姿を見せないようにしているようです。BTS メンバーもそんなジンに励まされていることも多いはず。多分直後の自民も入院中は不安なことも多かったと思いますが、このいつものヒョンを彷彿とさせるコメントにはきっと心が和んだことでしょう。ジンの優しさにバーミーからもジンのそういった繊細なところが好きだと感動の声が上がっていました。今回はジンのコメントについて紹介してみました。メンバーの SN の返信にたびたび登場するジン、皆さんもチェックしてみてくださいね。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いいたします。トランスクリビドバイトランスクリプター .com